手前からフット段から先に来てます。すいません。1枚取っていただきたい。はいはい。20ぐらいまでには降りたいね。時間大丈夫です。ちょっとです。はい。大丈夫です。大丈夫じゃないで言わせんぞみたいな感じ。いいですか。はい。はい。ちょっとガスで曇ってるけれど。